はい、皆さんこんにちは、水中写真家の古見久です。これまでも僕の YouTube のチャンネルの方でですね、僕が撮影してきた作品、例えば30秒の動画だったりとか、あとは Q チャンネルですね、番組形式になっている Q チャンネルなんかを、中心にご覧いただいていたんですけれども、その中でたくさんいろいろ質問やですね、リクエストですね、こんなことやってみてっていう声もいただくようになってきたんで、この辺で、何があったわけではないんですけれども、心機一転僕も画面の方を出させてもらって、皆さんの声に、答えて、いけたらなと思っています。今のところすでにですね、この YouTube のチャンネルの、コメント欄だったりとか、あとは SNS ですね、Twitter だったりとか、Facebook だったりとか、そういったところの方にも質問やリクエストをいただいているんですね。で、いただいているものに関してはなるべく可能な限り答えていきたいとは思っています。その上でですね、質問だけではあれなんで、企画ものとしていろんな内容を考えています。まず一つは先ほども言いました、皆さんからいただいた質問に答えていく質問コーナー、それから撮影裏話コーナー、僕が世界中いろんなところに行って、いろんな海を撮影してきています。で、その時の現地の方々とのやり取りとか、実際に、これを撮影している時はどうだったのかとか、そういったことを、中心にお話ししていく、撮影裏話、あとは、機材レビューですね。結構これ質問が多くて、Qさんカメラ何使ってるのとか、どんなレンズ使ってるのとか、あとはダイビング機材何使ってるんですかとかっていうのもあるんですね。そういうものもお話しできたらなと思っています。あとはですね、そんなに数多くはできないかもしれないんですけれども、対談企画、普段ですね、仕事をご一緒させていただいている、現地のガイドさんであったりとか、あとは先輩の水中写真家の方だったりとか、あとは、他のジャンルの、写真家の方とかと、コラボしても面白いのかなと思ったりもしています。ただ、この辺に関しては思いつきで言っていますので、どれだけ実現するかは分かんないですけれども、そんな対談企画なんかも、一応予定しております。なのでいろいろあるんですけれども、皆さんからのご要望とか、リクエスト、それからコメントなんかはですね、こちらの YouTube の方のコメント欄だったりとか、 Twitter とか Facebook とか Instagram とか SNS、 僕のものもありますので、そういったものに投稿していただいてももちろん構いませんので、可能な限り目は通して返信もするようにしていますので、そちらの方もぜひよろしくお願いします。はい、というわけで突然始まってしまったこんな感じの企画なんですけれども、まず僕のことをあんまりご存じないという方もたくさんいらっしゃるかと思いますので、今回はまず最初に自己紹介をさせていただけたらなと思っています。私、古見久、水中写真家です。水中写真家っていうのはどういうことかっていうと、主に海の中に潜って、撮る写真家のことです。専門は海ですね。僕はですね、19歳でスキューバダイビングを始めました。で、専門学校に通っていて、20歳の時に潜水指導員、ダイビングインストラクターの資格を取得しました。専門学校を卒業した後、本州最南端の町の、和歌山県の串本町というところの、串本海中公園センターというところに勤めていまして、そこでダイビングのガイドをしながら水中写真をずっと撮り続けていたというわけです。和歌山県の串本町というところを皆さんちょっとあんまりご存じないかもしれないんですけれども、本州最南端の町なんで、黒潮が本州で一番こう接岸する町なんですね。ということで、いわゆる南の方の生物とかがこう一番本州では集まってきやすいところなんですよ。で、沿岸にはですね、すごいたくさんのサンゴが広がっていて、いわゆるそのサンゴ礁で見られるような熱帯のチョウチョウウオだったりとか、そういった魚が結構たくさん見られたりするんですね。で、そういったすごく、素晴らしい環境で働いていて、で、しかも僕が勤めていた串本海中公園というところはですね、僕が
働くダイビングセンターの隣にあの水族館があったんですよ。でそこの水族館にはですね、やっぱりその学芸員の先生たち、飼育員の方々がいて、で、まあ、もちろんサンゴであったりとか魚だけじゃなくってイソギンチャクであったりとか、エビとかカニの甲殻類だったりとか、あと海藻とか、そういった、あとウミガメなんかもそうですよね。そういったあの幅広い海の生き物の知識をそこに、まあ、在籍している時にこうそういった人たちからたくさんこう得ることができたんです。そういった知識っていうのが今あのこの仕事をしている時にも、まあ、僕のバックボーンとしてすごく大きなものになっているのは間違いないですよね。そういった感じでダイビングガイドを続けながら串本で潜り続けて、で写真を撮っていました。23歳の時に、独立して、でそれと同時に、生まれ故郷である東京に戻ってきて、活動を始めました。でそこから、まあ、約20年間にわたってですね、あの世界各地の海を飛び回って撮影をしています、ね、なかなかこれを書いてて20年で改めてなんかすごい長い時間だなってこう思うんですけれども、本人はすごいあっという間だったんですけどね。はい、これまで訪れた国は大体およそ40カ国ぐらいで、これまでの潜水本数ですね、約1万8000本、ダイビングの回数は何本っていう、こう言い方をするんですね。なのでまあ1万8000回以上はまあ潜っています。それでまあ大体時間にすると、2万時間以上は海の中に潜って、撮影をしています。現在はですね、まあ、新聞での連載をはじめ、週刊誌、航空機内誌、それから日経ナショナルジオグラフィック誌、それからダイビングの専門誌、それから、まあ、広告などなど、数々の写真媒体に、写真を提供したりとか、あと、まあ、テキストですね、あの記事を一緒に寄稿したりもしています。で、2016年には撮影プロダクションを設立しました。でそれと同時に本格的な動画作品の作成も、開始しました。企業さんのプロモーションビデオ PV ですね、の企画撮影編集などを一括で行ったりとか、あとはテレビ番組などへも映像の提供を多々行っていますという感じになります。これまであの僕写真集の方もあの何冊か出版させていただいています。まず紹介するものとして、南紀串本海の生き物ウォッチングガイド、あのこれは僕が住んでいた和歌山県の串本町の串本町で見られる、まあ、魚からサンゴから、あとはまあそういうイソギンチャクだったりとか、あんまりこうなんていうんですかね、注目されないような生き物たちもあの収録した、本当にねこうほとんどの生き物を網羅したあのガイドブックになっています。その他ですと、お子さん向けの地球水族館っていう可愛らしい本を作らせてもらったりとか、あとは写真集はですね、こんな感じ、こうね、この輪っていうのはあの何の輪かって言ったら、この輪っかの輪なんですね。で海の中の生き物たちのこうつながりとかコミュニケーションをテーマにした本になっています。そういったものを一冊まとめた。それから、こちらのワオ、こちらもウミガメが表紙 の本になってるんですけれども、このワオは引きこもりのウミガメが、まあ、あの意を決して世界中の海を旅するっていう、これもちょっと絵本的なあの文章が結構長いって言っても変ですけれども、まあ、このテキストも物語も僕がこう考えてあの書いたものなんですけれども、こういったワオがこう世界中の海を旅してですね、あのいろんな生き物に出会いながら、例えば擬態であったりとか、そういった知識をこういろいろ学んで成長していくっていうストーリーになってます。なかなか面白いと思いますので、ぜひご覧になってみてください。こちら、ワとワオは、小学館からそれからザ・セブンシーズ7つの海っていう、まあ、すごく大きなタイトルのついた本なんですけれども、これはあの僕がこれまで旅してきた世界中の海の写真をこう一冊にまとめた本になってるんですけれどもね、まあ、こういった海の中の、まあ、例えばアジアだったりとかオセアニアの方だったりとか、中南米の方だったりとか、あの本当にいろんな国のいろんな海の情景というか、そういったものが一冊にまとめられた。で水中だけじゃなくて、こういった、まあ、
海の風景ですねなんかもあのたくさん収録されていますので、もし興味のある方はご覧になってみてください。すごく気持ちのよいものです。そしてこちらトラックラグーン。トラックラグーンというのはミクロネシア連邦という国がありまして、そこにあのチュークという小さな島があるんですね。でそこがあの太平洋戦争の時に旧日本軍の、まあ、基地になっていたこともあって、旧日本軍の船が海底にたくさん今も沈んでいるんですね。でその沈んでいる船をほぼ全て撮影してまとめた本になります。これを作るのに、まあ、大体9年間ぐらいずっと潜り続けていましたね。今ご紹介した写真集とはちょっと経路が違うんですけれども、まあこれからどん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 こういった歴史の中でね存在したものがどんどん風化してまあ崩れていくっていうのを目の当たりにして、これが今こうやってまだ見れるうちに僕は撮影しなきゃいけないんだなと思って、作った本になっています。まあそんなに明るい本ではないかもしれないんですけれども、とてもまあドキュメント、まあ、記録としていい仕事が我ながらできたんじゃないかなと思っています。そんな本もまとめています。ちなみに、この撮影を手伝っていただいているですね、カメラの隣にいる哲郎くんはですね、僕の幼馴染なんですけれども、このトラックラグーンの、アートディレクションですね、を全般を、やっていただいた凄腕アートディレクターなんで、もしお仕事ありましたらよろしくお願いします。はい、あとはですね、まあ豪華情勢本みたいな感じで A Day with Sea Lion、 アシカをテーマにした写真集であったりとか、現在進行している写真集なんかも、まあ、あったりもします。これまで写真展の方も開催させていただいています。2011年には写真展ガラパゴス、こちらがキャノンギャラリーで全国巡回、それから先ほどの写真集をテーマとした和、こちらを串本海中公園の水族館マリンパビリオンで展示させていただいております。それから2012年、同じく和、これを東京池袋のサンシャイン水族館、それから同じく和をテーマにして JCC ギャラリーというシンガポールのギャラリーでも個展を開催しています。2015年、こちらは新宿にありましたコニカミノルタプラザで海の旅人和王の物語という感じで個展をさせていただいて、それからトラックラグーン、こちらをまたキャノンギャラリー銀座をはじめ全国巡回をしています。それから2016年、海の旅人和王の物語を串本海中公園のマリンパビリオンで、それから2017年、渋谷東急本店ですね、百貨店東急さんで海の旅人和王と巡る7つの海、それからですね、テレビ番組の方にもちょこちょこと出演させていただいています。ドキュメンタリー番組のですね、情熱大陸をはじめ、まあ、夕方の番組の M スター、それから今世界はなどなど、テレビ番組の方にも、ちょこちょこと出演させていただいております。そして2017年には日経ナショナルジオグラフィック写真賞でですね、最優秀賞なんかも、受賞させていただいております。この他の詳しいプロフィールも日経ナショナルジオグラフィックのウェブサイトとかで紹介していただいていますので、そちらも概要欄の方にリンクを貼っておきますので、興味のある方はぜひご覧になってみてください。はい、というわけでご視聴どうもありがとうございました。今回のですね、まあ、感想とか、あとこれからこの先、まあ、古見球こんなことやってよとかいうリクエストもしありましたら、コメント欄の方とか記入していただけたら嬉しいです。それからぜひ、チャンネル登録と高評価の方もぜひポチッとよろしくお願いします。次回の企画もぜひ、楽しみにしてください。ありがとうございました。7月の29日から延期となっておりました、僕の写真展ですね、ジャパンズシー、日本の海を題材にした大きな写真展が、品川キャノンギャラリー S で、開催されます。
こちらですね、本当にもう長年取り組んできたこの海、本当に日本全国いろんなところに行っていろんな生き物と出会って撮影してきました。本当に僕の一つの大きな集大成となっておりますので、ぜひ会場にお越しいただければ嬉しいなと思っています。でこれですね、このバナー、ぜひお見逃しなく。だいたい僕も期間中は全てじゃないかもしれないんですけれど、基本的には毎日会場の方には足を運んでいる予定なんで、僕を見かけましたらぜひお気軽に声をかけていただければなと思っております。ぜひ会場でお待ちしておりますので、皆さんどうぞよろしくお願いします。